どうも、はじめまして。今日は皆さん、戦で活躍した女性ってことですよね。なんか霊長類最強女子みたいな方々がいらっしゃるのかと思ってたんですけど、全然そんなことないですね。私もそう思ってました、うん。今回の僕らの戦国時代は、戦で活躍した女性としても知られる、妙輪二さん、海姫さん、巴御前さんの3人です。妙輪二さん、生没年不詳ですが、戦国時代に活躍したと言われています。大友氏の家臣、吉岡明興さんの奥様です。資料はほとんど残っておらず、大友後輩記、両方記にその名が登場しており、ルイス・フロイスの文書には、妙輪二と思われる人物の記録程度しか出てこない、本当に実在していたのか謎系戦で活躍女子です。海姫さん、戦国時代に活躍しました。お師匠城主、成田氏長さんの長女で、後に豊臣秀吉さんの側室になりました。豊臣軍が城に侵攻してきた際には、武勇を発揮して城を守り抜いた、留守番中、頼りになる系戦で活躍女子です。巴御前さん、生没年不詳ですが、平安時代末期に活躍したと言われています。源義仲さんに仕える女武者であり、妾だとも言われている、戦闘型、妾系戦で活躍女子です。男社会のイメージがある戦ですが、皆さん、どんな活躍をされたのでしょうか。てか、私なんか戦で活躍したっていうほどでもないんですけどね。いや、私なんか実在したかも定かではないぐらいなんで。私もそうなんですか。なんかびっくりしてますけど、巴御前さんも誕生日とか不詳なんですよね。いや、そうなんですよ。一緒。本当に。なんか嬉しい。なんかあんまこの話題で盛り上がれる人いないですもんね。そうなの。あと平安時代の強い女子が来るって聞いて今日すごい楽しみだったんですよ。よかったですね。でもなんか初めて楽屋でお会いした時からどっか似てるなって思ってたんですよね。実は私も。お互い生没年不詳そうだなって感じてたってことですか。なんですかね。いい意味で存在感が薄いってことなんですかね。かもしれない。実在してない可能性の分、潜在的にそうなのかもね。実在してないかもしれないのに潜在的ななんかあるんですね。ね。ところで妙輪二さんってその名前からしてお坊さんなんですか。やっぱ気になるよね。口に出して言いたくなるお名前ですよね。妙輪二さんってよく言われる。うちの外祖母に妙輪二って人がいたんで、ちょっと親近感湧いちゃったんですよ。めっちゃ似てるじゃん。私の場合、うちの旦那の吉岡明興が耳側の戦いで討ち取られちゃったから弔う意味で出家したんだよね。あ、そうなんだ。その人も71歳で老中戦を指揮したらしいんで、出家した女性の方が強いとかあるんですかね。そういうのはあるのかもね。平安時代もやっぱそうでしたか。私自身落ち延びた後に甘いになったっていう説もあるんだけど、まあそこは、まあ、ちょっとこれで。あ、出た謎多き女。いや言っちゃダメとかあるんですか。事務所 NG みたいな、いいもう各自ご想像にお任せしますってことでしょ。まあそうなりますよね。てか今気づいたんだけど、あれ私がやったのもその妙輪二さんと一緒で籠城戦だ。そうなんですか。じゃあ出家した子は籠城戦に強いってことってことになりますね。だって出家したのに家にこもるのが得意ってなんかウケない。妙輪二ちゃんの籠城戦ってどんな感じだったの。待って、海姫ちゃんめっちゃツボに余ってる。だって、ね、出家したのにこぼるのやばいって。やばくない。いや、そんなに。いや、もうほっとこ。どんな籠城戦だったの。島津氏がめっ
ちゃ勢力広げて文語進行を開始した時だったんですけど、もうそんな時に勢いが半端なくって、うん、もう越後川の戦いで援軍として来た秀吉さんの連合軍にも勝っちゃうぐらいだったんですよ。秀吉さんって言ったら海姫ちゃんの旦那じゃん。あ、私は側室ですけどね、うん、でついに私がいた鶴崎城にも攻めてきたんですよ。そもそも城主はうちの息子の宗正だったんですけど、ちょうど臼杵城ってところに籠城しちゃってたから、城に残ってたのは年老いた家臣とか農民とか女子供しかいなかったんですよ。めっちゃピンチじゃん。そう、でも空気的には完全に降伏しましょうな感じだったんですけど、いやでも当たり前みたいに城明け渡すのどうしても納得いかなくって。負けず嫌いだね。で、籠城することにしたんだ。そう、もうそっからは大忙しですよ。板とか畳とかもとにかく使えそうなもん集めて、城の周りに砦作ったり。砦ってさ、そんな手軽に作れるの？やってみたら作れたよ。おかげでめっちゃ詳しくなったけどね、砦について。あー、 DIY 動画とか YouTube で上げれるレベルだと思う。あったら絶対見る。実際役に立ったの？その砦。いや、それが役に立ったんですよ、うん、まあ砦だけじゃなくて、落とし穴掘ったり、もう鳴子の罠仕掛けたり、もう奇策の限り尽くしたんですけどね。いや、そんな乱暴的な戦い方だったの？あと農民に鉄砲の使い方を教えておいたのも大きかったですね、うん、結果的に16回の侵攻を退けましたから。すごい。でもうちの城を落とせなくって、本軍にも合流できなかったもんだから、島津軍側から和睦の申し出が来たんですよ。それどうしたの？まあうちの方も食料尽きそうだったんで、全員の命の保証を条件に解除することにしたんです。その条件飲ませたんなら圧勝って言ってもいい、うん、ね。まあでも裏切られなきゃだけどね。確かに。それは大丈夫でした。両軍酒を酌み交わしたり、お互いの健闘を称え合っての和やかムードでしたよ。よかった。まあこっちが裏切りましたけどね。え？そりゃそうですよ。相手はこの私がいる城に攻め込んできたんですよ。ただでは返しませんよ。でどうしたの？秀吉さんが本格的に島津討伐に出るって知らせを聞いて、島津軍が撤退することになったんですよ。だから私は島津軍と熱く交流してしまったため、大友家には残れません。家臣ともども薩摩に連れてってくださいってお願いしたんです。そしたらなんて？引き受けてくれましたよ。まあ、なんて言ったって敵対していたとはいえ、まあ、お互い命を懸けて戦い合った仲ですからね。でも裏切るんだよね。はい。まあ祝賀と称してお酒も飲ませてあげましたよ。で、後から合流するねって見送った後、家臣に知らせて、まあ私たちが追いつくのを待ちながらゆっくり撤退している島津軍に奇襲攻撃を仕掛けてやったんです。それ相手としたら絶望しただろうね。うん、もうね、誰も信じられなくなると思います。え、大丈夫大丈夫、死んじゃったらもう誰にも裏切られないから。で、63人分だったかな、島津軍の首を息子のいる杉城に送ってあげたんですよ。あれ喜んでくれたかな。そうなんだ。あの、ミオリーニさん。何？さっき出家したのにこもるのが得意って笑っちゃったの、別に怒ってないですよね。え、怒るわけないじゃん。ですよね。言い出したの遠森御前さんだし。あ、ちょっと今私の名前出す必要あった？しょうがないじゃないですか。あ、すいません、私の薙刀はどこに置きましたっけ？え、次回の僕らの戦国時代は、引き続き妙理人さん、海姫さん、巴御前さんという戦で活躍した女性として知られる皆さんでお送りします。海姫さんは戦でどんな活躍をしたのでしょうか。お楽しみに。この動画が面白かったと思ってくれた方は高評価の方をお願いします。そしてチャンネル登録もよろしくお頼み申したぞ。バイバイ。